でんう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 んYou wanna go 最高。恋愛してる時にこれ聞きたくなる理由は多分聞いてもらったらわかると思います。 GQ ジャパンをご覧の皆さん、ヤッホーレックスだよ。今回は俺の大好きな曲を紹介するよ。 GQ プレイリスト of my life Let's get it。 俺が一発目に選んだ曲はカリボーでオデッサ。もうスタートした頃から引き込まれる感じ。てんてんうんいえうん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 、このグルーヴが最高なんだよね。これはホテルにいた時にトラックメーカーで友達のヤミージマが教えてくれたんだけど、初めて聞いた時はなんじゃこれみたいな、すごすぎて鳥肌も立ったし、何これみたいになって、どういう時に聴きたいかって言われたら結構いつでも俺はこの曲聴けると思う。みんなもそうだと思うし、部屋でやっぱたまにイヤホンつけたりとかスピーカーで踊ることもあるんだけど、そういう時に聴いたりもする。部屋で一人で自分は踊るの大好き。やっぱそのダンスの練習にもなるし、それこそやっぱ気持ちいい踊ってて続いての曲はクリスタルキャッスルでクライムウェーブ。この曲はマジでやばい。俺がいつも曲をなんか好んで選ぶときはすごいメロディーとかを重要視するんだけど、この曲はサビが口では表現できないんだけど、シンセサイザーのなんかもうテルテルテテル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 テ、まあこれは一回みんなに聞いてみてほしいな。一曲まるまる絶対気に入ると思う。ヒップホップではないんだけど、でもなんだろうな、自分が聴く音楽として別にそういうルールはないから、いろんな幅のジャンルを聴くんだけど、この曲はドライブの時に聴くかな。次の曲はルイス・ダ・チャイルドの Go です。 Go。 これ多分みんな知ってるんじゃないかな。でんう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 んYou wanna go 最高。これはもうね、もうみんな聞いてわかると思うけど、すごいキャッチーで自分ってすごいそういうキャッチーな曲、分かりやすい曲って一番簡単そうに見えて難しいんだよ。だからすごい好き。この曲は完璧 100% 洗練されてるし、無駄な音がないっていうか、たまになんか無駄なハイハットとかが入ってうるさい曲とかあるけど、この曲はもう洗練されてるし、俺は音楽を聴いてて、まあその曲のメッセージ性がどうであれ、それを聞いて自分のその気持ちと置き換えることが毎回ある。だからその曲が悲しい曲だとしても、自分の中の記憶とそれを融合させてエモーショナルな感情で聴いちゃう時もあるし、そこからやっぱり自分の歌詞を思いつくこともあるから、あんまりその元々の歌詞っていうのは自分的に重要視してないかなって思う。次の曲はリルソーダボーイでプラグミーン。思い入れがめちゃくちゃあるな。I wanna be a ghost in nothing。 自分の曲のストリートファイターとかは完全にこの曲からインスパイアされてるし、彼はすごいなんだろうな、他と違うっていうか、他と違うことをしてる人で、結構レコーディングにもボーカロイドの声とか使ってんのかな。だけどラッパーみたいな。俺結構そういう人好きで、型にはまらないっつうか、それこそクラブでライブをしてた時代にこの曲にハマって、でそれからいろんなことがあって悔しかった日もあったし、まあ楽しかった日もあったし、でもまあそんな日々の中でこの曲はずっとリピートしてたから、今聴いてもやっぱ走馬灯のように昔の出来事が流れてくる。I love マコーネンでドランクオンサタデー。やっぱね、I love マコーネンは
すごいいろんなことができる人で、もちろん歌もできるしラップもできるし、この曲もそうだけどやっぱグルーヴがつかみやすいし頭に残りやすい。まあそのだから失恋をして今酒を飲んでいるよみたいな曲なんですけど、すごいそれ共感した時もあったし、いろいろ助けられたかなって、あ、この人もこう言ってるから俺もそういう今気持ちで大丈夫なのかなとか思ったりする。うんうんうん。Day and Night はキッドカディで Day and Night です。 Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind. っていうかもうキッドカディは結構ずっと好きで、トラックもかっこいいし、なんだろうな、この合いの手のっていうキッドカディのそのよくやるやつがすごい好きで、自分がトラックもう一回作ろっかなって思ったきっかけの曲かな。この曲は一回トラックを作るのをやめてラップとか歌を歌ってたけど、この曲を聴いてやっぱ自分でそのもうトラックから作るのもありだなって、そのこのトラックの中のキックのなんかこう変化球ぶりというか、あ、この人自分の感覚でやってるなって思って、この曲を聴いてる時に。でやっぱ人のトラックだとその自分の感覚を出せる部分って声だけだと思うんですよ、人のトラックで自分が音楽を作る場合って。だけど自分の感覚でトラックから作り始めたらこんだけ世界観が広がるんだってこの曲を聴いて思って、でやっぱトラックもじゃあ自分で作ろっかなって思った。次はトーマス・ニューマンでコールドラムサンドイッチ。映画のサウンドトラックで使われてて「ジョー・ブラックをよろしく」っていう映画があるんだけど、曲を聴きながら景色を楽しんだりすることがあって、やっぱそういう時にこういうオーケストラの曲は聴くかな。この曲の出会いはまさにジョー・ブラックをよろしくを見てて、でその映画は恋愛の映画なんですけど、でサウンドトラックを結構聴くの自分好きだから、そこから見つけて聴いて、やっぱその映画を見た時のこう感情というか、エンディングを見た後の感動をやっぱそのサウンドトラックを聴くと蘇らせてくれるっていうか、基本的に好きな映画はやっぱそういう家族の愛についての映画だったりとか、恋人の大切さを教えてくれる映画とか、あとは見た後に深く考えさせられる映画、すごいその答えが出てないけど疑問系で終わり、その疑問を視聴者が自分の独自の捉え方でこう解釈するっていう映画とかが一番好きですね。はい、次はベクシーでトワイライトです。ベクシーのことについて話すのはすごい嬉しいな。彼はなんつうんだろうな、自分のスターであり、自分にいろいろと教えてくれる人でもある。でもこの曲を知った時は完全にファンだったし、完全に自分もそんな音楽を始めてあんま満たない頃だったから、その時に恋愛してた時にこの曲をいっぱい聴いてました。恋愛してる時にこれ聴きたくなる理由は多分聴いてもらったらわかると思います。みんな絶対聴いてこれ。めっちゃいい。次はトニー・ベラーでプラップです。プラップでない。この曲も俺めっちゃ好きだな。なんだろうな、この曲もイントロからもう力強いシンセサイザーでブブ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 ブンブブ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 っていうもう力強いシンセが入るんだけど、そのシンセの音が俺は大好き。この曲は本当にボーカルの声のエフェクトのかかり方、もうすごく好きかな。あ、この力強いシンセサイザーに合うボーカルの声の質ってこういう感じなんだって。
多分この撮影終わったら帰り聞いてる最後はニルバーナのテリトリアルピッシングです。ニルバーナは勝負の時に聞くし、悔しかった時とか、例えば撮影でうまくいかなくて畜生みたいな時とか聞いてるかな。まあでもすごい元気をもらえるかな、ロックは。アウトロにかけてカート・コバーンのボーカルがぶっ壊れていくっていうで最後はもう歌じゃなくてもうもだえ声みたいので終わるみたいな、わーで終わってみたいな曲が、俺はそれ最初聞いた時にこんななんか変則的というか、こんだけはっちゃけちゃうんだっていうか、びっくりしたなって思ったけど、でもすごいそのもだえ声から彼のロックを感じたかな、この曲は。行き場のない衝動をぶちまけたりとか、それを俺はカートのライブを見て勉強になったし、で、勉強になったっていうか、そういうムーブは勉強するもんじゃないけど、でも彼の動きはすごい勉強になりますね。ロックとヒップホップは共鳴し合う部分あると思うんですね。でも別に自分はヒップホップをやってます、ラッパーですっていう感じでもないし、それこそロックをやってます、ロッカーですっていう感じもない、ただのレックスです。だからジャンルはレックスです。なんですけど、でもやっぱりかっこいいっすよね。そうだからジャンルは違いどってみんな言うんですけど、僕はジャンルはないですね。ただ自分が好きなことをやってみんなが聴いてくれてるって感じかな。これが俺が推してるプレイリストだね。多分みんなも知らない曲もあったと思うし、だけどこのプレイリストは全部を通して聴いてみてほしい。 GQ プレイリスト of my life レックスでした。Bye, see ya.